言いたいことは今日言っておく文化系トーク YouTube グランパンパースです。ロッキンのビーファーストに関してですけども、まあ、とにかくね、私の感想を述べましたけれども、いろいろな界隈の人たちが本当にいろんな感想を言ってくれてますよ。その中で今まではね、ビーファースト良かった、すごかったみたいな感じのがやっぱりありましたよ。ただね、一番本当に最初の頃とかはそういうのすら稀だったというか、そんな感じでしたけれど、ただね、だんだんそれが増えてきて、で、もともとはね、女性が多めだったところが、今も当然ね、女性の方が多いですけど、もちろんね、男性がどんどん増えてきましたし、それこそ老若男女問わず増えてきて、海外にも伝わっていってみたいな、そんなところが本当にあります。で、今回はですね、BE:FIRST 初めて見たタグルやロックファン反応などがエモいって話と、あと2022年からね、千葉にロッキンが来てから、まあこれは語弊ないように言いますが、今年はひたちなかでも9月にやりますし、 BE:FIRST そちらにも出ますね。で、まあ千葉にロッキンが来てから毎回通ってる自分、私グランパンパースが、まあ今回最大限に驚いて嬉しかったことみたいな形の話をさせていただこうかなと思っていますよ。まあそうなんですよね。あれからまあ3年は経っていないか、2年は経ったかと思うんですが、言うてまあ2年ですがね。ね。で、そうなんですよ。そうだな。まあ、やっぱり先にロックファンやタグルの推しの反応といいますか、8月3日はですね、まあロックフェスのロックインジャパンですが、実質3日はね、結構ダンス&ボーカルだったりが結構いたなっていうところではあるわけですよ。桜坂46もいましたし、まあバンドではあるけど、まあディッシュもいましたしね。うん。で、まあもちろん BE:FIRST、それから BMST ポッセ、で、ノベルコアですね。まあノベルコアはラッパーですがね。うん。でもありましたしね。まあ、そういう形で結構面白かったんですよ。INI もいました。私も見ました。っていうね。で、まあ、そのタグル推しの人もいたし、あとロックファンの人は当然たくさん、クリープハイプ、サウシードッグ、ね、あのサンボマスターなどなど、そういう形でたくさんいて、まあ今回本当に反応がね、エモいんですよね。だからロックファンもそうだし、タグルの推しの人たちもそうだけども、なんかね、桜坂見に来た方が結構 BE:FIRST も良かったっていう風に言ってくれる人がいまして、先ほどその桜坂目当てで来たけど BE:FIRST ハマったみたいな形の話もありました。あとそうだ、忘れちゃいけない、フルーツチッパーですね。フルーツチッパーも非常に良かったんですよ。今は超人気ですからね、見れて良かったなとも思いましたが、フルーツチッパーを見に来た人も BE:FIRST を見て良かったって言ってくれてた人もいましたし、まあそういうことでしたね。あと男性客やはり多かったって話はしましたが、あのね、私だけだったのかなと思ってたんでちょっとあれだったんですけど、 BE:FIRST のあのグッズがまあ今回販売されて、青いタオル、水色のタオルと、それからあのショルターバッグみたいなやつね、あったんですけど、それが実はね9時半ぐらいで売り切れたという話を知人からいただいて、マジかーって思って、はい、あのね、最初から私それ積んでましたね。11時から11時半入りだったんで、実はあのロッキンジャパンソガのやつは入場の時の混雑を避けるためにチケットによって時間を分けて入れてるんですよ。で、私は11時から11時半で入る形で、まあそのぐらいの時間の方がね、すぐにその見たいバンドとかの方に行くことができるからちょうどいいかなと最初は思っていたんですが、結局その感じになっちゃったんで、じゃあ9時とかの方が良かったなと思いましたが、もう後のまっすぐでね。ただね、そのさっき私だけが見たのかなと思ったんですが、実際にはレポートでもいっぱい上がってたので、じゃあ結果良かったかなと思った件があって、若い男子が結構タオルを買っていて、すごいニコニコしてそれを持っていたっていうのを聞きました。だからあのベスティーだったりとか、あるいはベスティーがそのグループの中にいて一緒に買ったみたいな人たちもいて、じゃあそうですよね、そこに渡ったのであればよかったと思いましたし、なんか水色ですからね、
だから男子でも使いやすい色でもあるし、絵柄も可愛かったですし、いい感じだったと思いました。だからまあ良かったかなと思います。でもそれだけやはりグッズもガンガン売れたしね、男子、若い男子もたくさん BE:FIRST を見てくれていたというのもあったわけですし、まあ良かったなと思いました。で、まあとにかくね、いろいろな形で見つかっていますが、今回はまあ涼希くんね、相変わらず初見の人が見つけてくれててね、で虎に翼の直脇だっていうところで見つかっている、そういう形もありましたし、あとねやっぱりレオくんですかね、レオくんラビットからの流れでレオくんしか知らなかったけど、他のメンバーみんなかっこよかったっていう、レオくん含めてみんなかっこよかったって話もありますし、まあそれからまあレオくん最近はでもなんかラビットのレオくん、BE:FIRST なんだっていう形はそんなに多くなくなってきたかなっていう、もうすっかりそうなってきて、ある意味そのラビットとかを見るお茶の間の人たちにはレオくんがまあ BE:FIRST の登竜門みたいな感じというかね、入り口みたいな感じが結構多いですよね。今はだから直脇が見つかってますね、虎に翼、直脇だったのっていう。でしかも涼希くんはね、あのぶちかましパフォーマンスですから、そのギャップに驚いてる人もやっぱりたくさんいて、しばらくはね、この直脇涼希だったのっていうね、涼希直脇だったのっていうところで驚く人たちの反応なんかを見て、それで私たちは非常に誇りできますね。っていう感じで、そうだからタオル持ってる若い男子いっぱいいたなって話をすると途中になっちゃいましたけど、私だけじゃなくていろんな人がそれ反応していたんで、それは間違いなく増えていたんだなっていうところでありまして、はい。でソータくんファンのね男子が多かったかなと。やっぱ音楽の日のソータくんのあのバッチバチのダンスはやばかったということのようで、多分そこからですよね。ミーアイちゃんも出てたんで、ミーアイのファンの子とかもいらっしゃいましたかね。まあとにかくそういう形でいろいろなところから広がってて、やっぱソータくんのね、やっぱ音楽の日のあれはやばかったんだなと思ったりもしましたしですね。でね、あとはこれはなかなかおって思ったのが、その夏フェスだけじゃないフェスを結構ねよく行ってらっしゃる人で、 YouTuber さんなんですが、しゃもじさんって人がいて、実は私もフェスに行くときにその人の動画を2年前3年前とかに見て、それで用意するものとか自分で決めていたっていう経緯が実はありました。その方が今回3日のロッキンにも来ていらっしゃって、どうやら BE:FIRST に非常に感動してくれたみたいで、虎に翼の話もしてましたし、だからね、今度 BE:FIRST のことをなんか動画でまとめてくれるみたいなことも言ってたんで、これはまたいいインフルエンサーがいい感じで BE:FIRST をしてくれるようになるかもしれませんね。その方はね、多分本当にフェスに特化してむちゃくちゃすごい教えてくれる人だったりするんで、そうなってくるとベッセイにとってはありがてえなと思いますよ。ぜひね、まあCD をたくさん買ってくれとは言いませんけど、ぜひベッセイになってもらいたいなと思いますね。ただまああのあまりとつったりはしないようにしてください。その方が決めることですからね。まあ皆さんならね、今のベッセイなら大丈夫ですけどね。はい。でもってね、あとなんかね、これもレポートで上がってたんですがね、BE:FIRST の出番の直前にスカイハイが袖から出てきてみたいな感じで、ステージから客席見渡してたみたいな話があって、だ何回か BE:FIRST 待ってる間にキャーみたいな声が聞こえたんですけど、おそらくは社長が見えたんでしょうね。最前列の人だったりするかな、わかんないですけど、まあそんなこともありつつで、でね、そうだ、その私が驚いたことっていうのをちょっと付随してくるんで、そうっすね、まあ話が前後しちゃうけども、先に行っちゃってもいいか、ていうかまあいろいろこだわらずに話しましょう、ラフにね。ですね、まあ、今回私がむちゃくちゃ驚いたことっていうのが、モニターで客層っていうかお客さんの姿って映るんですよ。でまあ魚眼カメラっていうか、結構お客さんがいっぱいいるように見える感じの撮り方はしていると思うんです。魚眼とは言わないかもしれないけど、全然カメラ詳しくないから。なんですけど、明らかにもうめちゃくちゃすごい人で、何十万の大群だみたいな感じですけど、BE:FIRST がやったステージがメインステージで、メインステージ2つあって、こうなんかね、向かい側にこうあるんですよ、こういう風にね。で
こっちに BE:FIRST が出ていたとして、こっち側のステージのこの辺までもうずらーっと人がいて、反対側のステージの先の方まで本当に人がいっぱいいて、この光景はなんていうかガチで鳥のロックバンドとかじゃないと見ることができない光景だったと思ったし、まあ言うて夕方過ぎぐらいの感じだったから、ロックバンドではない BE:FIRST があの光景を私たちに見せてくれるっていうのは間違いなくすごいことで、そうなんですよ、あれはね本当にスターになったなと改めて感じたことでありました。なんかだってさ、あれですからね、あの BE:FIRST をやはりこう普段から追ってる人たちばっかりじゃないわけで、そうなった時にそれだけ BE:FIRST に興味持ってくれた人がいたっていうことだし、レポートでね見たんですよ、あのサンボマスターの時がむちゃくちゃすごい人で、でその BE:FIRST がね始まる時というか、サンボマスターが出て、でその後ね一つ挟んで BE:FIRST だったんですけど、まあなんか後ろの方でいた人が、まあ後ろの方がねなんかどんどん人が離れていってしまったって話をその方がしてて、ああそうなんだねってその人も思ったらしいんですけど、結果どんどん集まってきて、でどうやらパフォーマンスでそれでどんどん集まってきたみたいな感じだったそうです。私は後ろにいなかったので、だからそのパフォーマンスで足を止めさせて、それでがっつり人を止めてですよ、で反対側のステージまで人を埋めていったという、その事実というのがむちゃくちゃすごいことだったりするし、あとベスティもねもうさすがだなと思ったのが、別のステージとかでお客さんがいっぱい入っているっていうのを見て、そのファンの方が喜んでいるのとかたくさん見ていたんですけど、ベスティもね当然嬉しいんでしょうけど、なんか客お客様の多さに反応するよりも、私も含めて BE:FIRST に夢中でね、っていうかお客さんがいっぱい入って、当然というかね、あこれは変な意味じゃなくて、私たちの推しグルだから、そう当然彼らだったらこうなるよねっていうところはねあるんじゃないかなって思ってたんだなと思ったりもして、でまあ本当に良かったなと思いましたし、あとねレオくんがその爽やかなサンボマスターみたいな、完全そんな感じの爽やかなサンボマスターみたいな、そういう感じの異名を言ってた方がいてですね、サンボマスターも非常に熱いバンドでね、私はちょっと体力の関係で見るのを断念してしまったんですが、まあ、レオくんも好きなバンドの一つでもあり、あとラビットのテーマね、そうラビットつながりっすよ、ラビットのテーマで観客が湧いたという話も聞いておりますよ、サンボマスターさんのレポートで。でその流れもあるんですが、レオくんがサンボマスターばりに熱かったって話をねしてて、で爽やかなサンボマスターだったみたいな、そういう話とかもしている人がおりました。で当然そのサンボマスターのファンだったり、先ほどの桜坂さんのファンだったり、 INI のファンだったりとか、まあ、本当にたくさんの人たちがたくさんいい反応をしていましたし、あそれからあれでしたね、ビトレイヤルゲームをリハでやっていたっていうところもありました。そう、まあ、ビトレイヤルゲーム最近はリハとしてやるのにちょうどいい楽曲なのか、よくやりますね。まあそんなことも思いましたけれど、で BE:FIRST のファンについてもベスティについても褒めてくれてる人がいて、なんか他の音楽を通ってきた人が多いのかなとか、推しの良さを広めるっていうのに躊躇がないっていうことで、まあ自分は有料配信で見たけどやばかったから宣伝するために公式 YouTube にアップしてよ、金が必要なオタクが出すみたいな、そういう人が多いみたいな、いい褒め言葉をしてくれてました。確かにそんな感じはしますね。私たちはねもったいないとかそういうことは言わないですから、でしたっていうことだったりとかね。でまあレオくんの MC にも響いていた人がたくさんおりましたしね、それと本当に7人のそれぞれのパフォーマンス、音楽で遊んでいるというか、そのロックファンの特徴といいますか、楽器を持って演奏する人たちを見るのが通常なので、 BE:FIRST のパフォーマンスに関し楽器ではなくその体で音を鳴らして演奏してるんだなっていうところを気づいていたロックファンが非常に多くて、そこの部分もやはりこの高いワイロックファンのそういう音楽をフラットに見ているところ、そこの凄さを感じたし、なんかね時代も変わってきたし、 BE:FIRST が
もちろん楽器は持っていないんだけど、まあバンドはいるけどもちろんね。でも楽器は持っていないけどロックなんだなっていうところも分かってもらったような感じがします。まあロックっていう要素だけじゃないんですけど、まあどっちかというとヒップホップだとは思っていますが、ヒップホップもロックもね、ジャンルとかじゃないですよ今となれば。そんな感じもします。でまあなんかね、それから結構いろいろ技術的なことで褒めてくださってる人もいて、なんかね、要するにロッキンのステージのスピーカーがその前だけじゃなくて後ろとか横とかに爆音で音を返すのがついてて、で音がその遅れたりするっていうパターンもあるらしく、でその上で生音のバンドとイヤモニから聞こえる音と自分の声でそのズレとかいろいろなものを調整して、それをあれだけというか、そのむちゃくちゃ音楽で遊びながらそれを合わせられていたっていうところがすごいっていう、そういう形の話をしてた方もいました。それがわかるその方もすごいなと思いましたけれども、でしたね。それからね、なんかレポートの中でもともとその取締役をやっていた上司がいて、その人が退職をしたんだけど、その人がロッキン来てるけど BE:FIRST 良かったよみたいな、そういうLINE とか送ってきてくれたって人もいたりとかしたという、うん、なんかね、そういう高い割の人たちとかロックファンとかガンガン反応されてて、むちゃくちゃすごいことだなと思いました。はい。でまああれですね、デビュー前から否定されてきた僕らだからあなたを死ぬ気で肯定しますっていうレオ君の言葉とか、これがですね、要するにまあ高い割の人ですけど、そういう言葉がメンバー全員の歌とか一挙手一投足に備わっているっていうのがもう全身全霊で伝わるっていうことで、このフェスにこのグループがいてよかったと思ったっていうふうに語ってくれてました。つまりポジティブなメッセージというのを語るというか、決してポジティブだけではないんですよね。否定されてきたみたいなところもあって、そういったものも全部受け入れたからこそのその BE:FIRST の現在の説得力だとも思っているし、ちょっと話ずれますが、ソータ君のね、推しグルではあるデフテック、私も大好きですけど、デフテックのマイクロとシェン、日本人のマイクロさんとアメリカ人のシェンさんは、まあこれはスカイハイのラジオでも語ってましたが、一回大喧嘩をして何年間か本当に全然話もしなかったんですよね。でそこから復活して仲直りして、今はもうね、ずっと一緒にというか、もう一生デフテックは解散しねえからってソータ君に言ってたんでね、うん、一度そういう風になったからこそ、逆境とか乗り越えたからこそ信用できるっていうね、そういうところもあると思います。 BE:FIRST はまさにそうだと思うし、まあ逆境っていうほどではないというか、逆境とは違うかもしれないけど、ほどではなくはないですね。逆境ではある。ただロッキンジャパンに関しては、その私は2022年のロッキンジャパンでBE:FIRST を見たんですが、まあ当時は本当にお客様があんまり来てなくて、言うてももちろんね、私も含めベスティはたくさんいたんだけど、本当になんか全然後の方でいて、直前でいてもほとんど結構前の方を撮れたりとかしてて、だいぶ近くで見ましたよ。そのBE:FIRST の後にワンオクロックが出てて、ワンオクロックの集客力がもうめちゃくちゃやばくて、うん、あ、さすがだなと思いましたよ。でもワンオクロックも本当に良くてね、結果その時私もワンオクロックのファンにもなりまして、一時期 Spotify でガンガン聴いていましたよ。でそんな感じの光景を今回 BE:FIRST が見せてくれたなっていうところ、先ほどの反対側のステージまでびっしりのお客さんっていうところで感じたんですよね。で本当にこれが驚きだったし嬉しかったことですよね。だからワンオクロックのその時のライブにも本当に匹敵するぐらいの素晴らしいインパクトを高い割の人にも与えてくれたと思います。私がそのワンオクロックをね、2年前に見てめちゃくちゃすげえと思いながらも、BE:FIRST もいつか本当にこういうライブができるようになればっていうふうに思っていたことが実際今できているんだなっていうことですから、まあもちろんね、比べるもんじゃないですよ。ワンオクロックのその時の盛り上がりと、それをその並べてどうにかするってわけにはいかないので、ただ体感的には本当にその盛り上がりを感じたし、おそらく別グル推しの人たちだったりロックファンの人たちが BE:FIRST にそういうふうに思ってくれたと思います。私がワンオクを初めて見た時に、この人たちはヤバすぎると思ったことをね、多分思ってくれると思います。サマーソニックでもね、
結果他に見たいグループとかブラーとかねいたんですけどね、ブラーじゃないな、当時あのブラーはねあの夜遊びがいるからあの断念したやつでした。あのね、まあそうなんですよ、2022年にワンオクを見たいから、あそうでした、あのワンオクを見たいからなんとスカイハイたちをあのいるのですが、そこではなくワンオクを見たという、スカイハイはまた見れるだろうかなみたいな、そういう状況でもあったっすね。それだけのインパクトがあったんですよ。まあ言うてスカイハイは本当に何回も見てますからね、それはそれで良かったと思ってる。ただあの時ジコさんのステージにね、スカイハイもいたらしく、それを見たかった気もした、今となれば。ただ後の祭りなんで、まあね、ちょっと話ずれましたけど、まあそれしかもサマソニの話だしね、これサマソニだけど、そう、なんでサマソニのシャツ着てんの、そういえばロッキーの話してんのにね。はい、まあサマソニも行きますからね。で、まあそんな感じで、まあとにかくすごい景色を見せてもらいました。で、後方の方の人のレポートで、本当にパフォーマンスでみんなが足を止めて、それがすごいウェーブになって、それでそうなっていったって話も聞きました。まあ、とにかくいくらでも本当にレポが上がってきて、しかも今回のレポはハマりそうみたいな感じのレポがむちゃくちゃ多いですよ。で、男性客むちゃくちゃ多いって話もあるし、やばいハマりそうファンになるかもみたいな感じの話でありまして、さっきの YouTuber のしゃもじさんに関してもなんかもう俺もファンなのかもみたいな感じのことも言ってましたし、あとケチャンズさんのポストがあったんですけど、ロッキンの余韻がすごすぎて音源では物足りない贅沢な身体になってしまいましたというふうに言ってますが、あのね、これあの本当に短い言葉だったけど真実をついていて、結局私も含め皆さんも BE:FIRST のライブに行くじゃないですか、まあ、行かない方もいらっしゃると思うけど、まあ、行きたがる人が たくさんいる。それは音源を超えてくるから、その音源では足りないんですよね。それはその私も別の動画でベビーメタルを扱ったりもしてますが、ベビーメタルもそうらしくて、そうらしくというかそうでね、やっぱり音源超えてくるっていうところ、やっぱり生歌でずっとやってきたところで、今は音楽と本当に遊び倒してるっていうところ、そういったところもあって、あの遊び倒す感覚っていうのはライブじゃないと味わえないし、マジですげえなと思いました。ヘビーメタルをよく聞いていた時期に、ヘビーメタルファンはライブアルバムが大好きで、 CD ですが、その当時はね、それはやはりライブでないと出てこない臨場感とかアレンジとか諸々があって、音源よりも気合が入ってるから、特にヘビーメタルだとね、ギターアレンジなんかも違ったりするし、その場の空気っていうものが違ったりするから。ただそのヘビーメタルのアレンジ力に全然負けないくらいの、そういうあのロックの要素、アドリブの要素、遊び倒してる要素、ハードな要素、それを BE:FIRST は出しています。それは何回か言ってますが、2023年のテレ朝ドリフェス11月5日の日のそこから感じてました。これは私にとってね、結構本当に度肝抜かれたところでもあり、その11月3日にあのデフレパードとあのそれから、モトリークルーのライブを見に行ったんですね。まあ11月3日はデビュー日なんだけどね、ちょうどその日だったので、ヘビーメタルのライブが11月5日に見たわけですけど、そのヘビーメタルのそのバンドを見てガンガンそのヘビーメタルモードになっていた私が、あれ BE:FIRST ってヘビーメタルだけみたいな、そんな感じの、そんだけのパワーを感じたわけですね。そのパワーを今回絶対に高い位の人たち、ロックファンの人たちが BE:FIRST に感じてくれていたと思いますよ。だから総じて言いますと、めちゃくちゃやばかったです。きっとたくさんのファンが増えてくれると思う。はい、そんなことも思いました。で、これから先もね、まだそのワンピースデイのイベントもありつつで、ワンピースデイのイベント、私が趣味で行ってるボーカル あのトレーニング あの先生がいるんですけど、まあ、女性なんですが、その方が見に行かれるそうで、なんでその BE:FIRST あの見てきますよって話もしてましたね。ちょっと感想もその方から聞きたいなとも思ってますし、でサマソニーもあるし、で音ヒゲだったりとかね、あの他にもたくさんのフェスがありますから、そういったところでね、もうまあ細かいこと言ってくる連中はこれからも出てきますが、私たちは大きい心で気にせずに行っていきましょうという形でありますね。はい、というわけで皆さんのレポートが素晴らしく、私自身もすごい感銘を受けまして、エモいなと、エモいなんて言葉だけでは表すことのできない素晴らしい感情を受けることができました。はい、っていう形で語りを終わります。ちょっと長くなりましたね。はい、ではこの辺で失礼します。言いたいことは今日言っておく。街角の語り部、グランパンパースでした。ここまで見ていただきまして、あるいは聞いていただきましてありがとうございます。
私グランパンパース現在登録者数3万人を目指しております。もともとはねこだわりは持ってなかったんですが、日本の J-POP ボーイズグループ中心ですが J-POP を世界にっていうことでそれを標榜してやっております。でその時に新規で来てくれる方も増えましたので、おかげさまで、そうした時に登録者数が多い方がやっぱ説得力があって皆さん来やすいというところもあるので、なので自分でちゃんと意思を持ってやっていくっていう風に決めました。はい、2万人達成して3万人目指しています。で登録に関してなんですけれども、登録していただいてももちろん YouTube は無料ですし、仮に私の動画が合わないと思って解除される時も私などに通知は来ませんので安心していただければと思います。で登録をしても変なサイトに誘導されたりとかそういうことは一切ございませんので安心して登録していただければと思います。でもし一度登録したけど解除したんだけどまた登録してやろうかなって思った方はもしよかったらまたお願いできればと思っています。はい、でもう登録してくださっている方はありがとうございます。今後ともよろしくお願いします。いろいろねコンテンツもいろいろ考えてやっていきますので、ぜひ皆さんに良い動画を届けられますようにモチベーションアップとしてやっていきますんで、よろしければお願いいたします。それでは失礼します。